小さい頃から犬や猫を飼って動物を触れ合ってる人や動物好きな人って優しいイメージがあるんですが、関係あると思いますかと思いますが、関係あるかもしれないですね。もちろん犬とか猫とか好きな人は、個人的にもやっぱり優しい人だなというふうに思うことが多いんですけど、それと同時に犬とか猫とか飼ったりとかして動物と触れ合うと、腸内環境が良くなるんですよ。犬とか猫が持ってる細菌が人間の体内に入って、腸内環境と実はバリエーション、いろんな菌が腸の中にいればいるほど、腸内環境と良くなって、メンタルが良くなったりとか、性格が良くなったりとか、ストレス耐性が強くなったりとかするんですよ。だからね、多分ちっちゃい頃から犬とか猫とか動物とか、土とか山の中で遊ぶとか触れ合ってる人はいい人になる可能性が高いです。